こんにちは、バランです。今日はこういったレジンに使える型が自分で作れるものを購入しました。これはダイソーさんで購入しました。こんな風にイルカの型とケースに入って2つ入ってます。なので今回はこのお湯丸がどの程度レジンのモールドとして使えるのか試してみたいと思います。そして肝心の元になる型なんですけど、この3種類を使ってみたいと思います。普通の丸や四角、あとハートなんかはもうすでにモールドとしてあるものが多いので、モールドになさそうな形を選んでみました。平らになるようにぐーっと、この型の断面は綺麗にできたかなと思うんですけど、よく見てみるとこの中、多分なんですけどお湯丸をこねた際にできたちょっとした亀裂なんかが傷としてちょっとできてしまってます。あと一応金具を通すこの穴も半分ぐらい出来上がってます。このお花のタイプも比較的綺麗にできている部分もあるんですけど、ちょっとしたこのへこみや傷が目立ちます。この方も
も綺麗に型は取れたんですけど、やっぱりちょっと傷が目立ちます。あとは型取りに直接影響はないと思うんですけど、こねる際にここの部分にちょっと気泡ができてしまいました。ライトで10分ほど硬化させたんですけど、少しこのお湯丸のモールドが柔らかくなったかなと感じます。こうやって見るとちょっとベタついてるのかなっていうように見えるんですけど、これ全然ベタついてるわけではなくて、表面についている傷やちょっとザラつき感がこんな感じで見えてます。このザラつきは上からレジンでコーティングすれば綺麗に消えるのか、ちょっと試してみたいと思います。このお花は色付きレジンを流し込んでみました。意外と型からは取り出しやすいです。こっちは少しベタついてる感じがするので、もう5分ほど硬化したいと思います。こっちの透明のモールドで作った方はちょっとこう取り外す時にモールドが少しこう表面にくっついてる感じになってるんですけど、こうやってこすってあげるとこんな風にモールドがパラパラと取れていきます。あとはこの側面のバリをちょっと削ってあげたいと思います。全ての型取りが終わりました。今回結果だけをまずお伝えすると、お湯丸でレジンモールドは作れました。ただ作った後に何個か必要なことがありました。一番大事なのがコーティングでした。どうしても何度作ってもこのモールドの中の表面部分にこういった小さな傷や切れ目ができてしまいました。こういった切れ目があると、どうしてもここにレジンを流した時に同じようにレジンにも小さな切れ目や傷ができてしまいます。なのでこの透明のものなんかはかなり表面に傷がぶわーって目立ったんですけど、上からコーティングをすればこれぐらいに綺麗にはなりました。今回作ったこの全て必ずコーティングをしてあります。そして2つ目はこのサイドのバリ取りや磨きが必要でした。今回できるだけこの市販のモールドのように
この縁を平らに仕上げたかったので、このクリアファイルの上にこのモールドを置いて粘土をかぶせて、そこを平らにして、さらにこの平らなものでこのモールドの底部分を作りました。このやり方でもどうしてもレジン液を中に入れるとちょこっとだけ溢れてしまったり飛び出てしまったりすることがあったので、側面の加工も少し必要でした。そして3つ目、できるだけ作ったモールドの中には何か封入物をたっぷり入れた方がいいなと思いました。どうしても透明感が劣ったり傷ができてしまうので、そういった時に中にこういっぱい入っていることで、あまりそういった傷が後々気にならなくなります。これ両方とも中にビーズと糸をたっぷり入れてコーティングを上からしたんですけど、あまり小さな傷が気になりません。これもドライの花をたっぷり入れてみました。4つ目に、あまり複雑な細かな型は取れないっていうことでした。私的にこのお花の型多分無理なんじゃないかなと思ったんですけど、意外とこのキュアまでお湯丸が中に入り込んでくれたので、これぐらいには取れました。あとはちょっとしたこう変形パーツも取れました。もちろんこういう丸や四角、あと半球型など、そういったシンプルな型はもっともっと取りやすいと思うんですけど、そういったシンプルな型を作りたいなら、そういうモールドはたくさん出回っているので、絶対こういった市販のモールドを使った方が絶対的に綺麗にできます。結局なんで自分で作りたくなったかっていうと、まだ市販に出回っていないような新しい形を自分で作ってみたいっていうところからがスタートだったので、型取りが自分でできそうでまだ市販に出回っていないような型を見つけたら自分で作ってみるのもいいかなと思います。そういったものを自分が身につけるとき、あまり自分自身のものなので小さな傷が気にならない部分もあるので、自分で楽しむ分にはすごく楽しく作れるかなと思いました。一つやってみての注意点なんですけど、この黄色と青のお湯丸は大丈夫だったんですけど、ダイソーさんにあったこのタイプを使った時に、硬化時間がまだ足りないうちに取り外そうとしてしまうと、このお湯丸が少しこう溶けかかってしまって取れないっていうことがあるので、 1,2 分固めて取り外すのではなくって、ある程度しっかり硬化させてから取り外した方が綺麗に仕上がるかなと思います。今回の動画は完成度っていうよりは実験的な動画になったので、何かの参考になれば嬉しいなと感じます。100円ショップにはいろいろレジンで楽しめるものがたくさんあったので、またこれからもいろいろ動画にしていきたいなと思います。最後まで見ていただきありがとうございました。今度はこのレジンやキャンドル専用のこの型トレイルっていうのを使ってオリジナルのモールドを作ってみたいと思います。